皆さんこんにちは。リビングライフの時間になりました。今日は許しと愛によって新たに築き上げられる共同体という題で御言葉からご一緒に学びたいと思います。コリント人への手紙第2章23節から2章11節。私はこの命にかけ神を証人にお呼びして言います。私がまだコリントへ行かないでいるのはあなた方に対する思いやりのためです。私たちはあなた方の信仰を支配しようとするものではなく、あなた方の喜びのために働く協力者です。あなた方は信仰に固く立っているからです。そこで私はあなた方を悲しませることになるような訪問は二度と繰り返すまいと決心したのです。もし私があなた方を悲しませているのなら、私が悲しませているその人以外に誰が私を喜ばせてくれるでしょうか。あのような手紙を書いたのは、私が行くときには私に喜びを与えてくれるはずの人たちから悲しみを与えられたくないからでした。それは私の喜びがあなた方すべての喜びであることを、あなた方すべてについて確信しているからです。私は大きな苦しみと心の嘆きから涙ながらにあなた方に手紙を書きました。それはあなた方を悲しませるためではなく、私があなた方に対して抱いている溢れるばかりの愛を知っていただきたいからでした。もしある人が悲しみのもとになったとすれば、その人は私を悲しませたというよりもある程度というのは言い過ぎにならないためですが、あなた方全部を悲しませたのです。その人にとってはすでに多数の人から受けたあの処罰で十分ですから、あなた方はむしろその人を許し慰めてあげなさい。そうしないとその人はあまりにも深い悲しみに押しつぶされてしまうかもしれません。そこで私はその人に対する愛を確認することをあなた方に勧めます。私が手紙を書いたのは、あなた方がすべてのことにおいて従順であるかどうかを試すためであったのです。もしあなた方が人を許すなら、私もその人を許します。私が何かを許したのなら、私の許したことはあなた方のためにキリストの御前で許したのです。これは私たちがサタンに欺かれないためです。私たちはサタンの策略を知らないわけではありません。今日の箇所にはパウロがこのコリントの教会を訪問しなかった理由ということが記されています。私たちはそのことを知ることによって、昨日も見ましたけれども、もちろん神様の導きの中にあったことではありますけれど、パウロがどれだけコリントの教会やその生徒たちに配慮したか、愛を持っていたかっていうことを教えられるのではないかなと思うんです。二つのことを見たいと思うんですが、まず一つ目のことは愛に基づく行為ということであります。パウロは自分の都合でコリント教会の訪問をキャンセルしたわけではなくて、神様の聖霊の導きの中で今自分がこの行動をしたら一体何が起こるかっていうことを見ていたんだと思うんですね。すなわちこのコリントの教会の中にはパウロ先生を非難する人たちもいたんですけれども、同時にパウロ先生を擁護する人たちも当然いたわけですよね。ですからこの2つのグループの中で激しい言い争いっていうものが起こっていったわけです。
もしこういう状況の中でパウロ先生がコリントの教会に行ったならば何が起こりますかっていうと、パウロ先生を擁護してた人たちは、パウロ先生よく帰ってきてくれましたって嬉しいですって、そしてまたそこであの人たちはパウロ先生のことを非難してますよっていう話になったと思います。そしてパウロ先生を非難していた人たちは、パウロが来たことによって何も言えなくなってしばらくは黙り込んでたでしょうけども、またパウロがいなくなったならば、この擁護していた人たちとの間に言い争いを再開していたんじゃないかと思うんですね。皆さん、教会は愛の交わりだって言われますけれども、言い争いが起こっていくときに教会の交わりが崩れていくんです。愛の交わりが壊れていくんです。信頼できないところに教会は立っていかないんだということを教えられるのではないでしょうか。パウロは自分が苦労して生み出したこのコリントの教会が一致を保っていくように、分裂などしないようにって、そんなことを考えながら、また導かれながら、今回はコリントの教会に行かないよと決断したのではないでしょうか。皆さん、私たちは先月第一コリントの13章をご一緒に学んだんですよね。でその中でパウロは愛とは何かということを伝えました。もしどんなに素晴らしい行為をしたとしても、そこに愛がないならば、パウロは何と言ったでしょうか。何の役にも立たないって言ってなかったでしょうか。パウロはただここで愛の定義をしただけじゃないんです。パウロ自身がこの愛に生きるということの中でこのことを伝えているんです。つまり私たちが今日このパウロがコリントの教会に行かなかった、そこに愛があったと見たわけでありますけれども、それはまさにあの愛の実践、コリントの第一コリントの13章で言ってた愛の実践がここにあったというふうに見ることはできないでしょうか。私たちは時に熱心になってしまう時に愛の配慮がなくなってしまうことがあります。私もこれまでの信仰生活を振り返ってくるときに、まだ若かりし時っていうのは本当に熱心なだけで信仰生活を歩んでいたように思います。熱心で熱心で熱心でって。でもそうすると周りの人たちはその私を見てどうだったかっていうと、疲れ果ててしまうっていうことがしばしばあったんです。あなたにはついていけないっていうことがあったんです。でも私はそれを、その批判やまたそういう言葉を聞くときに、信仰が弱いからだとかね、また神様に対して熱心さがないからだなんて、そんな私の方が批判するようにして歩んできた、そんな歩みがあったように思うんです。でも皆さん、私たちはこのパウロの姿から教えられなければなりません。熱心であることは素晴らしいんです。でもその熱心は愛の配慮が持って熱心であるということが求められているということなんですよね。あなたはそのような歩みを求めておられるでしょうか。さあ、二つ目のことであります。それは私たちのイエス様の十字架の贖いというものは、私たちを罪から清めていくわけでありますけれども、その罪から清められたものが作っていく教会は、愛の共同体、許された者たちの共同体だということであります。パウロはここでテトスからパウロのことを悪く言っていた、この教会全体を混乱に巻き込ませていた、そういう人物たちがコリントの教会によって処遇、処罰されたということが記されてあります。彼らはそのことによって深く反省したんだということもパウロに伝えられたんですね。ですからそこでパウロは何をしたかというと、五節以降でその彼らを許すようにとコリントの生徒たちに勧めているのであります。皆さん、教会は許された者の、許された罪人の集まりだって、そんな言葉を聞いたことがあるかもしれません。私はそれを聞きながらそうだなと思う反面、でも許された罪人の集まりであるはずなのに、教会は人が犯した罪に対してなんて非寛容なんだと思うような、そんなこともあります。過去の過ちというものがいつまでも忘れられないで、何かあるたびにそれが掘り起こされてくる、そんな場面を私は何度も経験しました。あるセミナーに行った時でしたけど、一人の講師の先生がこう言ったんですね。日本の教会はこの牧師が罪を犯すということに対してあまりにも非寛容すぎるんじゃないかって、一度罪を犯した牧師を二度と教職に戻そうとしない、そういう現実があるんじゃないかって。でも私はそれを聞いたときに、その先生の言葉に反発を覚えたんです。その通りじゃないですか先生、罪を犯した教職をどうしてまたこの
教職の世界に戻す必要があるんですかって、そんなことはありえないって。でもそれからしばらくした時に神様私に語ってくださったんです。福音書を通して私に語ってくださったんです。あなたのその心はあのイエス様と対立した宗教指導者たちの姿ではないかって。皆さん、宗教指導者たちは罪を犯した人を罪人として定め、そして一切交わりを持とうとしませんでした。自分たちから関わり合いを持たないだけではなくて、同じ空間にいることを彼らは避けていったんです。ところがイエス様どうだったですか。まさに罪を犯し罪の中に沈んでいるようなその人たちのところに自分から出向いていかれましたよね。そして彼らと交わりを持っていきました。そしてその中で悔い改める人が起こされてきたのではないでしょうか。イエス様になぜそんなことができたんでしょうか。それはイエス様がどんな罪であってもご自身の十字架の贖いによってその人の罪を清めて許して、そして交わりに回復させることがおできになったからですよね。私たちもそのことを伝えているにもかかわらず、いざ悔い改めた人を見たときに、まるであなたはその罪を犯したじゃないか、その過去の罪によってあなたは許されないなんて言ってその人と付き合ってはいないでしょうか。もしそうだとしたら、私たちはイエス様の十字架の許しを説いていながら、それは無力なんですよと言っていることにならないでしょうか。私たちはもう一度イエス様の十字架の許しについて気づかされ教えられる必要があるように思うんです。皆さん、私たちの心をご存知なのは神様だけではありません。サタンもよく私たちの心を知っていますよね。サタンは私たちに働きかけるんです。私たちのこの共同体が壊れるようにって働くんです。その中の一つに何があるかっていうと、許さない、許せないっていう心を用いるっていうことはないでしょうか。私たちはイエス様の十字架によって許されて、贖われて、そして罪から解放されて、もちろん罪を犯し続けるんですけれども、それでもイエス様のその十字架の愛に生かされて、ここに共に集っている者たちではないでしょうか。でも私たちがその互いを愛ではなくて許しではなくて責めていったならば、一気に愛の共同体は壊れてしまうのではないでしょうか。私たちは互いがイエス様の十字架の贖いによって許されたものなんだということを知りながら、その愛に結び合わされながら一緒に共同体を作り上げていくものになろうではありませんか。祈ります。天のお父様、感謝します。私たちは愚かです。また弱いものです。そして過ちを犯しうるものです。そしてまたそれは救われた後にも、このキリストの共同体の中においても同じように罪を犯していきやすいものです。裁きやすいものです。許せないものです。許さないものです。でも神様、どうかそのことによって私たちが愛のこの共同体を壊すことがないように、神様、あなたのその愛によって救われた者たちが、許された者たちがもう一度その結び目によって結び合わされて、この愛の共同体である教会を築き上げていくことができるように導いてください。どうぞ私をその他の姉妹方と兄弟方と愛の結び目によって結び合わせてくださって、主よ、教会を立て下げるものではなくて立て上げるものへと用いてくださいますようにお願いをいたします。委ねます。イエス様のお名前でお祈りをいたします。アメン。